フリーはこれからも僕はいるよっていう曲で、あのイタリアの歌なんですけど、自分ももうスケート年齢で言ったらもう割とベテランの方に差し掛かっている段階なので、その中でもやっぱりフィギュアスケートが大好きっていう気持ちと、もっともっと成長したいっていう気持ちがたくさんあるので、そういった意味も込めて日本語で、出してます。
演技始まった時から、あ、今初披露してるんだなっていう実感がすごくあって、まあ、恥ずかしい演技できないなっていうか、なんか表現の面でいいプログラムにを見せたいなっていう気持ちはあったので、ちゃんとできてたかは自分では不安なんですけど、まあ、とりあえず初戦を終えてみて、また次の試合に向けてたくさん課題が見つかったなというふうには思ってます。